皆さんこんにちは、ドラム講師の森谷亮太です。本日は質問をいただきました。フロアとスネアを同時に叩くダダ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 っていうのが、強弱をつけて叩けません、力が入ってしまいますっていう質問なんですけど、これね意外と難しいと思うんですよ。このパッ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 って合わせるの、弱をつけるってなった時は、まあ、大体このフレーズでちっちゃな音から大きくなっていくことが多いのかな。なんかこんな感じのフレーズが多いかなと思うんですけど、このパッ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 パをきれいに叩く感覚としては、まあ、2つかなと思いますかね。まずはその弾ませる感覚をつかむっていうことが大事だと思いますかね。こうただフロアタムなんで、なんかあのスネアはねこう弾ませやすいんですけどね。フロアタムは低反発なのでなかなかこう弾ませにくいっていうような感じですかね。だからこれはちょっと別の動画で説明をさせていただこうと思ってるんですけど、これはねあの手の回転の動作で、あのフロアタムもちゃんとパワーが出るのかな。でこの時にその親指と人差し指でこのここで持つとパワーがねちょっとやっぱ出にくいんですよ。で小指と薬指側のこのグリップエンド視点、こっちの方の視点でいくと手首の動きがこう大きく使えるので割と大きな音が鳴らしやすいというような感じですかね。であとはねあのポジションですかね。ポジション、まあ、例えばスネアの上にこうやってこう構えた状態でフロアタムに行くと肩がねすごいこう上がってる、こういう状態になるんですよ。こうでこの状態でめっちゃ力入るんで、なのであの、まあ、グリップっていろいろあるじゃないですか。あのフレンチグリップであったりとかジャーマングリップ、フレンチグリップっていうのがこう親指の爪が上になった状態のグリップがフレンチグリップって言って、この手の甲が上になってる状態、これがジャーマングリップ、それの中間がアメリカングリップとされてるんですけど、これもねその叩くその場所とかプレースタイルによって結構やっぱコロコロ変わったりするんですよね。なのであのこうジャーマンだっていう状態のままこういくと不自然なんですよね。結構ねこうジャーマンの状態でこのパッパッパッパやると肩にめっちゃ力が入ってる、全然叩けないんで、なのでこういう状態で構えたまま手のひらを上に向けるような感じで、まあ、言ったらフレンチ側のイメージ、こっちはアメリカン的な感じのこう持ち方やけどこっちはフレンチと思ってるみたいな、みたいな状況でやるとこの言ったら こういう状態やと腕全体で叩いちゃうんですけど、ここならねあの手首を回転させて叩きやすいんですよ。こうこれね、ライドシンバルで8ビートするときもそうですね。ライドシンバルで8ビートするとこうジャーマンだっていう状態でこういくともうこんな状態になるんで、このこっちは、まあ、例えばジャーマン、アメリカンの感じでいって、でライド側はフレンチで叩いていくとこう楽に早く叩くことができるんですよね。だからグリップってこう基本とされてるけど叩く場所とかこうフレーズによって全然コロコロ変わったりするので、まあ、その辺はちょっとね柔軟にやってみてもらうといいかなと思いますね。パッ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 パに関しては、まあ、このフロアを叩くときは親指の爪が上に来てるこのフレンチグリップの状態で叩くと、まあ、力が抜いてね叩きやすいんじゃないかなと思います。はい、そんな感じで本日もありがとうございました。さよなら。